機嫌うるわしゅう超特急でございます。あら、はい、はい、どうもうるわしゅう、よろしくお願いします。いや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 、はい、どこに来てるのかというと下北沢、はい、おー下北沢、東京下北沢に来ております。おしゃれな街だ。突然の質問にはなってしまうんやけど、下北沢といえばみたいな、あのな、駅前にマック、あ、マックあるな。駅前でよく路上ライブしてる。ああ確かに確かに、飲食も結構あ、そうそうそう、劇場とかもいっぱいあるけど、あります。まあちょっと今回は他に出てないやつがあるんですよ。なるほど、あれでしょ、わかった、あれでしょ、そういうことで、わかった、路上バンド、違う、路上ミュージシャン出てたよ、ちゃいます、違います、古着でございます。はい、やっぱ下北沢といえば古着、確かに古着は好きですか。古着好きですよ。好きというか買ったことないかも。古着っておしゃれのもう一個先の感じがするんですよ、僕の中では。上級者、おしゃれを極めたい人が行ってるイメージじゃ、まあ、確かにね、確かに。今回はですね、古着に基づいた企画ということで、はい、勝手に僕が題しまして、え、古着を1点だけしか着ちゃいけないよ、1点だけ決めちゃおう選手権。ちょっと待って、どんな決めたら、絶対決まってなかった、から言って。今から皆さんには古着屋さんでアイテムを選んでもらいます。もう好きに、好きなものを選んでもらいます。あ、何でもいいですか。はい、今これあの着てるお召し物がございますね。ここに1個だけ今の服装に古着をプラスしてください。はいはいはい、ちょい足しってやつですか。そう、このバナナ飲まなきゃいけない。このバナナ使ってもいいし使わなくてもいいしって感じかな。まあ制限時間10分以内で選んでいくわけなんですけど、10分意外と短い、めちゃくちゃ短いよ。で、それで最終的にここにいらっしゃるスタッフさんに判定をしてもらって、誰が一番、あ、この人古着の使い方センスいいなっていう人を、うわー、選んで、これじゃあおしゃれとかわかるわけだ。もしかしたら今じゃ冒頭でね、有機古着触れてきてないって言ったかもしれんけど、ここで開花する可能性大。確かに、まあセンスはやっぱあるからね。テーマ的なのはないの、一切モテるコーデとかいろいろあるじゃないですか。なるほどね、じゃあそういうやつなんか決めちゃう、季節とかテーマ、うん、じゃあ僕たちを応援してくださってる8号車の8個やな、そうでしょ、はい、8個ちゃんとデートをします。それでとびっきりの個性を出した古着コーデデート。なるほどね、個性出した方がいいんだ。万人受けで狙ってもいいし、自分の色を思う存分出してもいいし、逆にね、そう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 、なるほど、まあ、射抜きますよ、今見てくれてる視聴者のね、皆さんのコメントでも、あの、じゃあ誰が良かったかみんなも判断してもらって、ね、あ、そうだね、よいスタートって言ったら、もう制限には10分以内に選んでもらいますから。10分やばい。それではよーい、スタート。よし、ちょっと早い、そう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 、迷彩、迷彩、迷彩だ。迷彩行くか。高橋くん、ちなみにこれ金額の設定あるんですか。金額の設定はないなし。これちなみに3300円です。安い。あ、春、俺親に全部買ってもらってるからさ、やばいってこれ。これでだから今日で初めて春の服のセンスが分かるわけなんで、やばいよこれ。まあでも俺もおしゃれって言われてるからな。ね、ちょっと春のね、本当に関わるからね、まあまあまあ、若き俳優としてのやめろやめろ、柏木春がどういう服装をするのか。熊本から来てまだ1年2年なんで、お母さんだったりお姉ちゃんだったり家族に全て託してた感があるから、ちょっと楽しみです。ほらもうやばいもん。ああでもなんか色は可愛いよ。釣りしてる人とかじゃないのこれ、ね、おしゃれハイセンスみたいな人みたいじゃない、うん、そうそうそう。え、なんか嬉しいんだけど、俺おしゃれハイセンスになっちゃった。そうな、困るな。もう今あの言っときます、皆さんガチです。せっかくならね、勝ちたいですよね。やっぱ選んでもらって、やっぱ一番おしゃれっていうことはほぼ超特急で一番。なかなか苦しいな。ましてやな、今ちょっとセットアップなもんで、これセットアップがだいぶしんどいな。おしゃれハイセンスみたいな、そうそうそう、かわいいなこれ。なんかほんまにありかもこれ。こういう淡いブルー系好きなんですよね。ちょっとなんか昔のアメリカのガソリンスタンドの作業着みたいな、ワンポイント。こういうね、ユナイテッドステイツ、いいよね。ちょっとアウターかな、やっぱうるさいからな、この白。うわ、もうバナナ消えちゃうじゃんこれ。チャレンジ精神。うるさいな色が。あ、30秒ね。30秒。残り30秒。やばいやばいやばい。はーい、というわけで10分経ちました。おーい。うわー。
はい、というわけで、はい、10分経ちました。一瞬の出来事でしたが、皆さん、はい、選べました？はい、だいぶ悩んだけど。というわけで、早速ね、今の服装にプラスワンしていくってわけなんやけど、はい、はい、じゃあ、ちょっとまあ一番しゃっくりがなんか止まらんのよね。じゃあ、トップバッター、誰にしますか？もう、こんな感じならいい。お、自信ないんだ、みんな。いや、あるけど、俺自信あるけど、別に。いや、俺もありますよ。自信あるよ。これもあるけど。どうぞどうぞ。俺もどうぞどうぞ。じゃあ一番目は、はい、じゃあまた始めます。緊張するんだよね。ね。あ、なんかチャックの音。ね、結構じゃあ変わんのかな。ジュールの音的に上か。上っぽい。上っぽいな。アウターっぽい。え、なんかしてるじゃん。ごめん、あのシャックリ出すぎてなんか日常茶飯事みたいになって、もう俺がシャックリに気づいてないわ。シャックリしてた？あ、自覚なかった。怖い。もうめちゃくちゃしてた。脳自覚シャックリ。脳自覚。してるじゃん。今のは今のシャックリ。ありがとうございました。あ、来た。あ、マジ？いやー、どうやろうね。どんな感じか楽しみ。はい。それではまさひろの古着デートコーデです。どうぞ。バン。おお、なんかマー君っぽいわ。うん、ちゃんとイメージも。マサヒロだわ。個性も出してる。これです。しかもブラウンやし。はい、なんか私服だわ、マジで。ガチで欲しいもの選びました。いいものがありすぎて、もうこれ着て、あ、これだなって。で、この差し色のなんかピンクみたいなのがめっちゃ可愛くて。ちょっとスモーキーピンク、かわいい。あとまあ、差し色みたいな感じで中にこういうガラシャツ入ってる。ああ、かわいい、かわいい。ちょい見せから。まあ、なんか熱くなったらさっきの半袖になるよみたいな。さすがだわ。ガチガチです。これよ。だからもうこういうのってさ、やっぱちょっと誰かふざけちゃったりすることもあるけど、今回ちょっと違うね。いや、そう、これはちょっといいね。めっちゃいい。馴染んでるでしょ。普通に素晴らしい。これやって全く違和感ない。めっちゃいい。これちょっと2番目いきたいなっていう人います？いや、2番目大事よ。いや、でもね、ちょっと想像よりもかっこよすぎてちょっとずつ自信なくなってきてる。そんなに？まあこの今着てるものプラスやから、それになんかちょっとイメージ変えるもの感じてるから。あー、そういうこと。じゃあもうギャップの申し子を結城が言っていいですか？初めて聞いたけど、はい、ギャップの申し子結城。なんかちょっとなんかシャカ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 聞こえるけど、パンツかな。いや、わかんない。本当にここさ、いっぱい品揃えがありすぎて、一、うん、つだけってやったらやっぱ悩みますね。いや、悩むよ。自分で言っときながらめっちゃ後悔した。着替えはいけたっすね。あ、いけた。じゃあ2人目、ゆうきの古着デートコーデはこちらです。どうぞ。お待たせ。オールインワン。もうガラッと変わったな。だいぶ変わった。ちょっと待って、オールインワンにしたんや。全部変えてるやん。何から何まで変えてるやん。熱くなったなと思った時に、ちゃんとほらバナナ見せれるようになってきた。あ、前ね。あ、それはすごいおしゃれ。これめっちゃいいと思う。正直これで出てきた方がなるほど。俺も、俺もこっちの方がいいわ。ギャップも大事にしたからさ。なるほどね。これはね、ちょっと今までの勇気にはまあないっすね。ない感じではある。これでもあんま着たことないから。うん、イメージない。挑戦しました。だいぶ攻めたっすね。だいぶ攻めた。あ、でもなんかこうやって見るとだいぶ変わったでしょ。急に衣装変わった。なんか古着超特急、古着男子ええな、かっこいいな。俺行きたいっすか？ラストじゃなくていいの？いや、俺なんかそのラストと緊張しちゃう。やっぱ提案者がね、おしゃれ大好きだしね、そう、最後残しておきたい。で、まあ俺もまあおしゃれだし、客分は一見にしかずって言うからな。とりあえず見てくれよ。危ないの、なんか嫌だよ、これ。すっごい丁寧なマイクにしてる。すごいな。よいしょ。あ、行きたい。よいしょ。あ、ちょっとやめろ。生き物、ミンクかなんか巻こうとしてる。首。いって。お、はい、行きました。いい感じ。これ以上にない幸せかなって。幸せ、どういうこと。はい、価値を感じてる。じゃあ3人目、春の古着デートコーデです。どうぞ。なるほどね。ファッション雑誌みたいな顔してやってるけどさ。え、でも、え、ふざけてると思ってるでしょ。見て見て、ピンク入れてるから。8号車の8号車のピンク、8個の大好きなピンク入れてるし、見て見て、こんなもうキラッキラしてるよ。もうキラッキラ大好きでしょ、みんな。えぐいっしょ、これ見て、ほら、えぐいっしょ。シャツいる中の。いやいや、このこれ横ラインでしょ。縦ストライプと横ラインで、ストライプと横ライン、横ライン合わさると。うなずです。最後、じゃあ最後僕ですね。超えれるかどうかわかんないけど、まあまあ、ちょっとなんか別のプレッシャーがかかってきたな、これは。
これ結構ね、好き。縦と横の合わさり具合、ここなんか腕のマッチ感スパツに見えるけど、袖にあるキラキラもいいね。いや、これがもう一番いい。これさっき推しポイントで言ってなかったけど、いや、言ってるとこも言った興味なくてあんま聞いてなかった。おい、じゃあ、お呼びしますよ。うん、それでは、高橋さん、お願いします。おー、はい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 、結構いい。そう、もう、つなぎ、もう下に履いてパンツ、うんうん、で、これでもう、上から重ねて、まくって、ちょっとだけイメージ変えて。それ、つなぎじゃないですよね。え、これ、つなぎよ。あ、つなぎやろ、これ。つなぎやねんけど、パンツを脱いで、上から着てる。だいぶ上級。で、これで、縛るから。だから、もこってしてるなと思ったんですよ、なんか。このもこっとしてるのをわざと出して、ちょっとシャツをなんかインしてる感じに見せる。でも俺一番むずいと思ったんですよ、今日。セットアップで1点足すのはマジでむずいんで。マジ難しい。もうだいぶ悩んだっすね、絶対。セットアップはマジでしんどかった。すごいよ。つなぎがやばいよ。これはなかなか考え方が上級者だね。つなぎはポイント高い。いやー、すごい。さすがやっぱ普段から古着着てるだけあるわ。でも好きやからね。いや、でもちょっともうこれは判断。そうだね。結構悩みますね、あとは。じゃあちょっと結果待ちましょう、4人。さあ、というわけで。スタッフさんが10個20個重ねて結果が出たんです。はいはいはい、決まってるってことですね。じゃあ決まった。誰の古着デートコーデが良かったか。ないよないよないよないか。いやいや、俺マジある。さあ、じゃあちょっと結果はどうでしたか。結果、4人スタッフさんを今日聞きました。はい、1人だけ2票入りました。おお、2票。じゃあ1人だけ入ってない、逆に。はい、1人だけ入ってない方が該当ゼロが、まあ、まあ実質しんど。はい、いやー、これはこれ来たでしょ。行きたいね。直接好きって言ってくれないね。行きます。言わないな。2票を獲得したのは、はい、高橋さんです。おお、いや、そんな気がした。やっと。だっておしゃれだもん、これ上級者って感じ。着こなし方だよ、本当に。すごい。ハンデと言われるこのセットアップを変えれたのはやっぱ間違いない。ちょっと、まあ、それは多分込みで。もう納得だもん。難しさ込みで。文句ないわ。いやー、もう言葉が出ない。でも優勝したってことは。そうだね。これをプレゼント。これをプレゼント。え、マジで言ってます？これはだってそれ。嬉しそう。一応値段だけ聞いていいですか？そう、確かに一応怖いから。12,100円。おお、優しい。まだ優しいわ。じゃあ一票も入らなかった方、はい、そういうことだ。いや、しんどいな。これ恥ずかしいな。いや、これ一番嫌だ。俺恥ずかしいね、ゆうきくんね、これ。まあ、まあ、一票も入らなかったのは、ファルくんです。なんで？でしょうね。ですよね。まあ、だと思った。うん、だとだと。誰だ？いや、誰だって全員だよ。誰もいない。コメント欄では、ファルくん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 が一番、ファルくんが一番、ファルくん、ファルくん。コメント欄絶対俺ばっかだよ。デートで来るわけで、入れてほしいもん、今日も。ドゥースタイルさんで今日ね、はい、お邪魔したので、ぜひ皆さん来てください。はい、よろしくお願いします。品ぞれ豊富です。めちゃくちゃあります。他にも1点チャレンジやってみてください。やってみてください。ドゥースタイル、ドゥースタイル、ドゥースタイル、チェックラ。